知恵袋でこちらのご質問を見つけました。 C 言語でビンゴのようなゲームを作ろうと考えているとのお話です。ランダムに数を 3×3 の配列として表示、縦横斜めに同じ数が揃えばビンゴ、2つだけだったらリーチと。あ、それ以外は残念。なるほど、はい。そして実際にお作りになったところが、こういうふうに出力がね、判定が9個出てきてしまいますっていうことで、法文の使い方、判定をね、こうやってね、いっぱい出てきちゃったら、9個ですか、9個出ちゃうとまずい。ね、一つだけ判定結果が出るようにするにはどうしたらいいかと、こういうご相談です。ソースコードはこちらにね、取り込んでいます。そうですね、法文の中にやはりね、こう入ってますから、法文から出すというそういうことになりますね。この判定してこの辺ね、この辺をちょっとこの法文の範囲があれなんですけど、中括弧の数が合ってないですね。終わりがない、ちょっと終わりがなんかずれちゃったのかな。これが終わりなんでしょうね。法文がこうでしょうか、だと思いますが、この if 文とプリント F、 これが4の外に出る、こういう形で、こちらのその判定ですね、これを考える、どういうふうにしたらいいかと、そういうことですね。こういうイメージで、この部分をどうするかという感じですね。それでね、判定なんですけれども、ここで表示してますよね、これ。これをね、実際の、ここで改行かかるでしょ。実際の表示の形式っていうかね、それに似せた形で、こんな風にちょっとね、書いてみようかな。こうやって。そうすると、考えやすいかな。動きは変わんないですよ。このダブルコート始まり、ダブルコート終わり。文字列リテラルですね。これをここで、分けて書くことができるんです。こういうふうにつながってますが、ここで切ってこういうふうにしてやるってことが可能。こう書いてもいいですよ、別にね。だけどこう縦に並べた方が分かりやすい。3桁で、3桁っていうか、2桁とスペースっていう意味だと思われますけれども、それで3つ数値を並べて開業して、さらにとこういう、そしてその中に、データとしてはこういう感じだと、 ABCDEFGHI なんだと、というところが分かりますね。このように書け、書き方だけです。動きは変わらないです。それでそうしましたらね、縦横斜めってことなんですけども、縦というと ADG ですよね、 BEH、 それから CFI、 これが縦でしょ、縦1縦2縦3みたいな感じで、横っていうとこれですよね、 ABC DEFGHI、 横1横2横3みたいな。で、斜めだと A でしょ、 E でしょ、 I、 それから CE、G、 こういうパターンになるわけですよね。ということから、それをね、この R にセットすると分かりやすい、でここの3はそのままにしまして、じゃあやりますよ。これはそのまま使いますね。これ横1横2横3として使える、これね、こんな感じで。じゃあ縦もいい、縦さっき言いましたね、 ADG ですね、 ADG、 はい、それから
CDEH でしょ、それから CFI 縦点123ですね。で続きまして斜めです。斜めは AEI 斜めの1番目、次は CEG 斜めの2番目と、でこれで出来上がりました。そうしましたら、ここ3じゃないですね。これいくつあるかというと3たす3たす2だから8個ですね。まあこう見るとね、8の3と出ましたね。はい、ここは8となります。ただ欲を、あ、これでもいいですよ、8って書いてもいいんだけども、欲を言えばこうです。ちょっと難しいかもしれませんが、こうするのが、一番いいやり方です。難しい場合は8と書いてもいいです。はい、そして、ここはどうするのかっていうと、3つの数が一致してるのか、それともこの中の2つだけが一致なのかっていうことを調べてやればいいですね、これね。R の M 番目の0、どうでしょう、1、2、じゃあこれを、X、Y、Z にしましょうか。ね。こうです。3つの数があります。この3つの数が、X イコール Y です。X と Y 等しい。そして、X と Z も等しい。これがビンゴっていうことなんでしょ。じゃあビンゴだよっていうのを N に、 N イコール2だったらビンゴなんだっていう約束ごとここで決めておきましょうかね。でビンゴって一つ出たらもう終わりなんでしょ、この法文は終わり、ブレイクです。それから X と Z は違ってました。でこの場合どうでしょう、X と Y が等しいだけだったねと、リーチっていうことなんですよ。じゃあそれを N イコール1で表すことにしましょう。ブレイクはしませんよ。なんでかっていうと、これ8回回るでしょ、ぐるぐる。その中でどこかにこの条件ビンゴになるかもしれないですからね。だからここでブレイクはしない、で次です。じゃあ X と Y は違ってましたですね、else 違ってました。 X と Z はどうですかね、一致してたら N イコール1リーチってことでしょ、これブレイクしませんよ。それから X と Z はいや一致してなかったよと、そうですか、じゃあ Y と Z どうですかねと、一致してたよっていうんだったら、これまあリーチってことでしょ。じゃあこんな感じで、あらかじめ N に一致してるの何もないわっていう状態でね、0をセットしておきましょうか。ですから1個一致してるものを見つけたよと、 X と Y 一致してたよと、だったら1だ、X と Z でもいいし、Y と Z でもいいし、1個一致してたよと見つけたら、こう、N に1をセットする。で、X と Y、X と Z、まあ、X、Y、Z、3つともね、等しいと分かったら、まあね、2という値を N にセットする。で、こうすると、こうでしょ ?N イコールイコール2でしょ、N イコールイコール1でしょ。まあこの場合 N が0っていうことなんだけど、まあこうなる。こんな感じですね。あ、ここ全角になって、半角になっちゃう。あとこれね、ユニコード固有文字ですね。まあ、ユニコードを使うまでもないので、このびっくり2個にちょっと置き換えておきます。はい、それと、この if 文ですが、
ちょっともったいない。まあこれでもいいんですよ。動きますからね。ちょっと先に動かしちゃいますか。はい、残念と出ましたね。あ、確かにね、全然一致してない。おお、すごいすごい、000揃いました。はい、これはリーチと出ましたよ。あ、これかな、0と0ね。これは1133もだ。あ、ここの33もあるわ。あ、はい、これは1188もあるね。あ、ビンゴ来ました。どこ、あ、333だ。はいはいはい、とかこんな感じで動くんだけど、この if はちょっとあまりよろしくないですね。スイッチですね、これね。 n にで、ここが n が2だったらっていう意味です。ブレーク必ず書きますよ、必ずね。2の場合こうです。ブレークを書かないと下に降りてきちゃいますからね。ケース1ブレークと書きます。これがないとビンゴリーチって出力されちゃう、下にそのまんま行っちゃうんです。ですからここで切っておくことが大事ですね。そしてその他デフォルトって書きます。で、ここにブレークを書いても書かなくてももう下にないので、あ、これ上に書いてたらやっぱり書かないとダメですよ、当然下に降りていくからね。で、まあこのここにある場合は下に降りるってことはないんだけど、だからいらないんだけど、まあ習慣として書いておきたいですね、ブレークはね。うん、こんな感じで、はい、もう一度実行してみます。リーチと出ました、99。はい、これもリーチ、どれなの、どれどれ、あ、1か、1と1、これね。これも5588か、こんな感じ。あ、66もあるね。はい、こんな感じでできました。はい、これでお答えとしてはどうでしょう。とにかくこの判定を一つにするためにはどうしたらいいかと、元のお書きになったプログラムでは法文の中に、要するにプリント F が入ってた、法文の中ですからね、プリント F が何回も実行されてしまうということで、法文から出すということが大事。でも法文から出しちゃうと法文で処理した結果どうしたらいいのと、でそこでこの N を使ってみたわけですね。 N が2だったらビンゴなんだ、1ならリーチだったと。で、そのどれも一致してない残念症っていうのは0ってことであらかじめセットしておくと。で、このようにすると法文が終わった後にね、もう1回だけプリント if が実行されると、こういった形になります。お答えは以上です。ここまでご覧いただきありがとうございました。